どうもバラなんです。今回の炊き出しは輪島市門前町峠団地にある仮設住宅の中で開催しました。この仮設住宅は完成したばかりで、新しい入居者の皆さんが初めて会う顔見せの場でもありました。僕たちの炊き出しの時間で、皆さんがお酒を飲みながら、久しぶりだね、元気じゃったという声がね、あちこちで飛び交い、とても意義のある炊き出しになりました。はい、まあ積み込み終了ですよ。夜の8時。すごい量よ。8時。わおわお。一人で積みましたよ。一人でやったと思ってるだろ。こっちはこっちで大変だったんや。はい、じゃあ行ってみましょう。また、はい、第2弾。うん、第2弾。はい、はい、行きましょう。ジーマンとバナナンが行く。坊主ばっかりでやっているボランティアセンターです。で、特に奥能登にボランティアの手を届けるためにはこの辺りに拠点がなければできないと思ってここ開設しました。で、それで山本さんが旗見つけてここ来てくださって、はい、こちらの方たちはあれまだなん、シャワーキャンピングカー仲間うん、ですよね。バナナンっていうここに、本当はここにいる。はい、ちょっと、はい、はい。僕らは朝本番で、輪島市の門前町で。はい、門前どこ？門前町の峠団地。今300ぐらい家建ってる。はいはいはい。バーベキューだ。バーベキューを、はい、炊き出しをするというメンバー。あ、そうですか。有田でも違う。優しいところが。だから今工事中、火祭りかなんかの祭りがあるでしょ。祭りが4月の おはようございます。いい天気になりましたね。そうですね。今日はよろしくお願いします。お願いします。はい、どうもバナナンです。今日はね、炊き出しをやります。10台でね、やろうとしてたんですが、なんと5台オーバー。前回来ていただいた皆さんでね、今回も行くぞと言ってくれた人がいてね、特にこの YouTuber の中山夫婦さん、もうね、早くから来ていただいて、ずっとね、お手伝いをしていただいて、本当に感謝してます。今日はね、大谷派の方が集会所をね、今ボランティアセンターで管理しているところで全泊しました。そちらで昨日はね、車中泊して来ていただいた皆さんとね、ちょっと一杯飲んだりしましたけど、はい、ボーダーズのね、会長もこうしてまたね、岐阜県から来ていただいて本当に感謝ばっかりですよ。人を助けるのに、人に助けてもらって支えてもらいながら、この輪がね、広がることを本当に僕はね、望んでいます。はい、それでね、早速なんですが、またすごい車を発見しました。これはなんとね、タイからの寄付で作られて、今福井災害ボランティアネットさんが今貸し出されてるんですか、これは。いや、こちらで運営してる感じです。あ、避難所とか、はいはいはい、行って、はいはいはい、それからその今までは水がなかったところにお伺いして、あ、そうなんです。うわ、すごい。これはね、なんとお風呂車両ですよ。ちょっと見させていただきましょうね。ドームが組んでありますけど。はあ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 、なるほど。これはタンクがすごいな。で、給水ポンプ、シャワーで、これが湯船ですか。そうですね、今道具が乗ってますけども使うときには出します。これはやっぱり障害を持たれてる車椅子とか
そういう方も利用されるんですね。そうですね、あの最初の頃は単に水がない体の動く人たちが中心だったんですけど、はいはい、今はその今現状言ってるところはその介助がないと入れない方、へそういう方のためにそういうものを増やしたみたいなところありますね。で出発しまーす。もうプロになりました。軽トラのプロ、はい、ここは何ができるんだ。あ、タコスだ。おしゃれな、おしゃれなものができます。かわいい。あら、エプロンしてるの。かわいい。ハムカツ。うわ、ハムカツ。すごい。ハムカツ。冷たいビールでいいか。あ、そっくり。そう。ほんまやん。いただきまーす。いただきまーす。乾杯。しょうちゃん忘れてる。はい。なんかご無礼があったんだろうが、その辺で。メガネ忘れてる。和太鼓の方と、そしてフラットの方、紙芝居の方という方と偶然ご一緒しました。その方たちも、あの今から太鼓を叩いてくれたり、紙芝居をしてくれたり、フラット作業を集会所でしてくれたりということで、今日は一日皆さんが本当にもう好きなように楽しんでいただきたいということで、こういうことができるのも僕はこのキャンピングカーで日本一周をした中で、この今ここに並んでる方、そして全国に僕の仲間もいます。そういう方が集まってこれから能登半島で継続していろんなことをやっていきますので、今から皆さんが今復興がね進まない中でストレスとかいろんなことあると思うけど、ここからは良くなるばっかりなんで、どうか元気を出して復興へ向けて前を見ていきましょう。今日のこの空のようにこうしてできたのが森先生と出会って、こちらでさせていただくことになりました。すいません、ごめんなさい、長い話でこれから話してみんなでやりましょうね。みんなが感謝で、あの感謝で決めてんだよ。ちょっとこういうことをやると主催の団体の代表者なんで、村上さんと今日はありがとうございます。どうもありがとうございます。ジョーコンさんがちょっと来れなかった。はい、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 お風呂にお湯を配るっていうような活動をさせていただきます。ゆっくりと、今日は楽しんでいってください。よろしくお願いします。はい、あのキャンピングカーのチームのですね、僕がこうしてできるのはあのこの方のおかげでできてるんですけど、アソボーダーズというチームなんですが、そちらの会長なんです。どうも皆さんこんにちは。最後までゆっくり飲んだり食ったりしてください。よろしくお願いします。はい、今日はですね、この時の和太鼓で来ていただきました。はい、皆さんこんにちは。愛知県から来ました和太鼓打ちの吉村純一と言います。よろしくお願いします。はじめまして、常井香織です。2年前に珠洲市に移住してきまして、昨年の5月、それから今年も私も被災しました。3月まで避難所暮らしでした。皆さんの気持ちはとってもよくわかります。なのとにかく頑張りましょう。はい、楽しい紙芝居を用意してますので、どうぞ耳に出してください。富山県からわざわざ来てくれました。ありがとうございます。
皆さんこんにちは。僕の山から来たお餅屋です。今日はそっちの奥の方、のところでですね、もち米 100% の五平餅を焼いております。数に限りありなので、この五平餅食べたいぞという方はすぐに来てください。改めて来ますので、皆さん今日は楽しんでいきましょう。それではスタート。まだ焼きうどんとか焼きそばもまだいっぱい、チャーハンもあるし、どこにあるんですか。まだ焼きます。はい、おはようございます。はい、じゃあ乾杯。乾杯。おはようございます。はい、頑張ってください。頑張ってください。コロッケもうまいですか。まだ飲んでますか。まだあります。まだ酒あるの。これからあとゆっくりまた飲みましょう。はい、今日はエンドレスで朝までのゆっくり飲みましょう。はい、あげようね。はい、はい、孫がいる人も来てくださいよ。ちっちゃいお孫さん待ってる人も OK。 まずはお子さんがおったらお子さんいらっしゃい。お子さんいらっしゃい。わー、いいね。まだね、いっぱいここにありますから、まだいっぱいありますよ。どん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 取ってくださいよ。3人、次で4つサービス。サービス、はい。わずかでも先に生まれたのがあんちゃんだ。弟はおっかのおっぱいを飲みながら、もう片方のおっぱいを握っていて離さない。ちっこくてもあんちゃんはあんちゃんだから、じっとそれを見て辛抱している。ちょっとあのアホのカズ君だ、はい、そこへ行ってきますよ。お願いします。OK。 こんにちは。何しとるんですか。お手伝いか。ちょっと待って、僕だってあっちのボランティアサボってますね。絶対違う。今めっちゃ邪魔だったんじゃない。このおっさん邪魔だったんじゃない。大丈夫。あの若い女の子に弱いですよ。何してたんですか。お手伝い、はい、ちょっと手を貸してくれって言われたんで。言われた。うそ。あれ組み合わせて作るの。そうです、この木の凹凸組み合わせて作ってるので。へ、すげえ。でこれは受付代。これ受付代として、ね、ちょっと見本券受付代です。いいね。だいたい皆さんその棚、収納できる棚とか作られてて、下駄箱だったり、普通に室内に置ける棚だったり。こんにちは。
こんにちは。何か作りますか。自分であんた作られる。ああ作れる。作れるよ、作れる、一緒に。玄関のところに置く棚。棚って長靴とか靴とか置けるように作ってます。靴箱みたいな。靴箱みたいな。へえ。おばあちゃんどうですか、靴箱。これ出来上がったら楽しみ。ねえ。大学生。そうなんです、すごい。ボランティアはどうですか、やりがいは。やりがいですか、うん、そうです。もう4年生なんですけど、うん、もう1年生からずっとやってるんで、やりがい、あ、すごい、あるからやってるんじゃないかなと思って。どうしてボランティアをするんでしょうか。佐藤さんはボランティアサークルに入ってて。あ、そうなんだ、これからも頑張ってみんなでやりましょうね。できるちょっとですね。これ完成だから、はい、完成、はい、完成、はい、これ何、花、花です、花、はい、はい、男和弘、はい、はい、棘を取りました、棘を取った、頑丈です、頑丈、はい、じゃあ完成、はい、はい、ありがとうございました、はい、どうも、はい、お母さんの棚、これは、そうです、はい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 、ありがとう、頑張りましょうね、はい、はい、頑張ります、お前はライオンのこけら、かく伸びるその花で、そう進むべき道、鍵はけろ、夏から秋へのノート半島、ありがとうございました、ご清聴ありがとうございました。あの貞子さんの歌で一応今夜は見られて見出します。門前町の皆さん、前を向いて素敵なノートハンド、柴田さんありがとうございました、ありがとうございました、ありがとうございました。いたしますけど、残っているものは食べて飲んで終わりましょう。ではバイバーイ。こんな気持ちでおらんかった。ありがとうございました。おやすみなさい。ありがとうね。また近いうちに来てね。丸いし、いや何言えた、丸い、いや丸でもええやん。有意義な時間を皆さんで過ごせました、はいはい、中山夫婦の男和弘が最後の締めの挨拶をピシッと決める予定です。おどうかで言わせてもらいます。今日もお疲れ様でした。お疲れ様でした、まあ、明日もまだあるんで頑張っていきましょう。ちょ、何がある、何がある、片付けがあります、ね、片付け頑張っていきましょう。まあ、最後良ければ全て良しなんです。3本締めでいきたいと思います。3本締めで。あ、1本でいきましょう。1本で。ちょっと待って、待って。もう一回やり直すね、今ね。男和弘、中山夫婦の最後に締めます。はい、はい、はい。じゃあ、はい。小さめで。小さめの、小さめ。皆さんお疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、まあ、今日も完璧な仕事ぶりで、明日も最後。まあ仕上げていきましょう。まあ最後に一本締めで。はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。すいません、ありがとうございました。お疲れ様でした。今回山さんがこちらの仮設住宅の方いろいろ紹介していただいて、まあこういうことができたんで最後。災害の支援が、まあ、ほぼお仕事でもあるんで、ここもあの何回かボランティアに寄せていただいて、公民館の避難所に何十人かいらっしゃる時からちょいちょいとお邪魔して、
で、その中でぜひということで皆さんの力でここで実施できました。すごい喜ばれてたので、本当にまたちょっと時間を置いてから来た時にどうでしたって聞いてみたいと思います。はい、ありがとうございました。どうもお疲れ様でした。ご苦労さんでした。一歩で上で終わりたいと思います。せーの、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。本当にすいません、ありがとうございます。気をつけて。向こう乗って帰るんや。向こう乗って帰らない。ポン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 言いながら気をつけて。ありがとう。めっちゃ助かったね。気をつけて。またまたね。気をつけて。またよいしょ。ありがとうございました。また気をつけて。お疲れ様です。ありがとうございました。気をつけてください。これで炊き出しのね、大きいイベントが2回続けてやったんでね、ちょっと今燃え尽き症候群、これからはね、ちょっと皆さんに頼るんじゃなく、ちょっとずつコツコツと僕自身でやっていくようにね、継続して。いいえ、ありがとうございました。ありがとうございます。楽しんでもらえました、はい、よかった。ありがとうございました。わざわざすいません。はい、お母さんも元気。はい、ありがとうございます。はい、いいえ、ありがとうございます。はい、ということでね、この仮設住宅の皆さんにね、ほんまに喜んでもらって、ね、皆さん最後カラオケで締めてね、はい、とってもいいイベントだったと思います。はい、これからもね、継続していきますので、日本のキャンカーの皆さん、僕と一緒にね、キャンピングカーの世界を変えましょう。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。